菊池洋之助は大将、昭和期の日本の政治家、弁護士、日本社会党衆議院議員、日本弁護士連合会副会長、仙台市名誉市民、平和民主憲法の制定に尽力、1889年9月5日、宮城県名取郡玉保村に生まれる、日本地府連会長の大友予夫は10枚、妻は世界医師会会長の武見太郎と10枚、 本籍地は仙台市東七番町。1914年中央大学法科を卒業する。1921年弁護士試験に合格。翌1922年仙台市で弁護士事務所を開業する。息子の菊池和民も仙台弁護士会会長を歴任した。弁護士の傍ら、社会運動に参加し、労働者、農民の立場に立った。 1929年宮城大衆党を結成し、執行委員長に選出される。1931年宮城県会議員に当選し、2期、務める。1937年、第20回衆議院議員総選挙に、社会大衆党から立候補し当選する。以後当選回数通算6回。1942年には、仙台弁護士会会長に就任する。 戦後の1945年日本社会党創設に参加し、社会党顧問中央執行委員宮城県連会長に選出され、日本社会党の重鎮として国政憲政に手腕を発揮した。1946年第22回衆議院議員総選挙後、衆議院に設置された憲法改正特別委員会の委員長大臣に就任し、 日本国憲法制定に尽力した。その直後、東亜連盟に所属していたことを理由に、公職追放となる。追放解除後の1953年日本弁護士、連合会副会長に就任する。弁護士活動は55年の長きに及び、日弁連人権委員、東北弁護士会連合会会長などを歴任し、人権擁護の分野で努力した。このか。 日中友好協会宮城県連合会長などを務め、日中友好にも務めた。歌人、石川拓木に傾倒し、自らの歌も残している。1974年、菊池洋之助歌詞建設委員会により、西公園に歌詞が建てられた。新しき世界のために、靴の紐結ぶ下辺と我を鳴らしめ、刻まれた歌は1928年の3.15、事件。 1929年の4.16事件と、度重なる大弾圧を受けた後、組織再建に強く立ち上がる決意を示したものである。1967年岩沼城名誉町民、君二等随法賞を受賞。1977年仙台市名誉市民に衰退される。1983年1月5日死去、93歳、西洋に二条される。 ありがとうございます。